がまず低カロリーなところがいいんですけど、キムチの辛みがウインナーさんとマッチして加藤拓也になっていますどうさんこの美味しさはまず昨日買った28円のもやしがスープの味を引き立てつつもウインナーがボリュームをアップさせ、つまりはキムチが美味しくマッチしているところで、まとめるとすごく美味しいです。チョキチョキしててめっちゃ美味しいです。これからこの適当な感じじゃなかったでしたっけ？ウインナーがパーフェクトに肉汁が出てきて、まるでうまさのレボリューションみたいな感じでとても美味しいです。味の JA 共済や。16位。